今回はこの辺りに並ぶリーベンランデ I から P から中川駅までを紹介します。リーベンランデの A から H は少し離れたところにあります。物件横にある山崎公園に入っていきます。曇りだからか鬱蒼とした感じがあります。街灯はありますが夜は少し怖いかもしれません。二手に分かれるところを左へ行きます。この公園は結構広くてプールや釣りのできる池なんかもあります。また二手に分かれるので左へ行きます。ここは草笛の道という周辺の公園につながる緑道に隣接しています。小川が流れる落ち着いた緑道になっています。この小道からは天気がいいと富士山が見えるそうです。階段を上がっていきます。少し開けた道に出て横断歩道を渡ります。進んでいくと進学塾や空手塾が並んでいます。右には池があります。特に何かいるわけではなさそうです。その先は少し飲食店があります。最近できたイタリアンのお店や釜飯が有名なお店、接骨院や美容院もあります。その先にも東南アジア料理のお店があります。駅前の歩道橋です。和食レストランの天狗があります。反対側はセンター北駅の方へつながっています。階段を降りると中川駅です。リーベンランデから中川駅を巡りました。お問い合わせはアーバン企画開発賃貸ショップまでお待ちしております。